さあ、それでは本日の竹やぶ整備始めます。ここ一帯をきれいにしたいです。まずは前回ここに焼き場を作ってやってます。今日もここからスタートしたいと思います。まずこの炭を片付けてからスタートです。さあ、それでは火をつけていきましょう。今日は松木くんを元にしてます。うわ、しっぽけるな。
さあ、本日終了。ここだいぶ下が見えてきたけど、まだまだ。下の方だいぶ濡れてるから、燃やすのに時間がかかります。これまた今日新たに追加になった竹。こんな感じかな、今日は。はい、以上です。